ニーカップ町です。ここは日本有数のサラブレッドの競走馬を育てているというところで、競馬ファンの方にとっては興味関心高いところでしょうね。エリモ岬です。ここは森進一さんの歌で有名になりましたよね。北海道の日高山脈が南に作り出たところにあって、海上にまで岩礁群も伸びています。